こんにちは、ムです。本日はですね、こちら東京の六本木って有名ですよね、知ってます？六本木の近く、麻布台という場所にあるブルーバオバブさんというカフェ、うまく言えてないね、ブルーバオバブさんという、カフェで本日は、配信させていただいております。今日はちょっといつもと趣向が異なりまして、このチャンネルいろいろとね、文学に関するお話の動画を出させていただいてるんですけれども、これからですねフランス語に関する動画ですとか、いろいろな企画をしていこうかなと考えてまして、実は私フランス語を勉強してまして、2012年の5月5日から勉強を開始しているので、今大体7年とかそれぐらいですね。で、なんでフランス語の勉強を始めようかと思ったのかっていうと、そのきっかけが文学作品の原書を読むためなんですよ。フランス文学ですね。私ね、ブックカバー捨てちゃうんでちょっとこれなんだかわかんないと思うんですけども、1800年代のフランスの文豪でバルザックっていうね、有名な世界文学の大御所みたいな存在です。何本かね、以前のこのチャンネルの動画でも紹介させていただいてるんで、詳しくはそちらを見てくださいって感じなんですけど、この作品私もともとは日本語に翻訳されたもの、これですね、鹿島茂さんっていう方が翻訳されたバージョンですね、こちらでと読んでるんですけども、私も昔から大好きな作家で、ある時洋書店に寄ったんですよ。好きな文学作品の原書をちょっと立ち読みしようかなとか。で、英語だったらある程度読めるから、例えば英米文学で好きな作品の原書をちょっと見てみて、あの日本語の翻訳で読んだ文章って原書だとこういう感じなんだとか、その見るのすごい好きなんですけど、その時にふと、そうだ、バルザック、フランス文学の原書も置いてあるかと思って探したら、このゴリオじいさんの原書があったんですね。こちらで、これバルザック原書じゃん、フランス文学って原書どうなってんだろうって立ち読みしてみたんですよ。したら、英語の文章って、その大学受験とかそれぐらいの知識ですけど、文法をある程度知ってるから、ある程度こうペラペラっとめくった時に、その日本語の翻訳された文章と比較して、こういう感じなんだってなんとなくこう判断がつく。だってね、中学校から英語の授業があってでやってきた中での知識で大体読めるんですけど、フランス語って全くやったことない。ただ英語とフランス語ってなんか近いんじゃねみたいなイメージがあった中で、立ち読みした時に、多分フランス語やったことないけど、わかるでしょみたいな感じで立ち読みして、こうペラペラっとページめくったら、もうマジで何か言ってるか意味がわかんなくて、全然その英語のノリで読めないっていうか、なんか見たことないような記号がいっぱいあるんですね。なんか S の上に調がついて Y が入ったりとか、これわけわかんなくて、どうしようかな、問題あったらモザイクかけますか、こんな感じなんですね。それまでの英語の知識じゃ察しがつかないよ。ですごく衝撃を受けて、これって自分で勉強を開始しないと絶対読めるようになんないじゃんみたいな。でもうすぐに帰ってインターネットでフランス語の文法をまず調べたんです。ただその時点でもまだ英語との文法の比較でわかるでしょみたいなノリがあったんで、まずね、自分でオリジナルの文法書を作り始めたんですよ。フランス語の前置詞はこうで、英語と比べるとこうなってて、じゃあ前置詞分かったから次は名詞だ、で次形容詞だ、で関係代名詞と前置詞とあと動詞の活用とか分かったら多分読めるようになるんじゃないか、それぐらいのノリですよ。2ヶ月ぐらいかけて、だからもう仕事から帰ってきたら、もう速攻でインターネットでフランス語の文法を調べ始めて、自分のノートの続きを作るみたいな、やって2ヶ月ぐらいかけてもね、文法書を作ったんですね。よし、これで完璧だと。もう文法一通りやったし、単語もその時点で結構覚えてたから、もう多分フランス語喋れるでしょみたいなノリになってて全然なんですよ、実は。で、近くでね、やってたフランス語の会話サークルみたいなのがあったんで、そこ参加して、ネイティブの人がいたんですよ。勇気を出してね、その覚えたてのフランス語の文法知識と、たどたどしい片言フランス語で話しかけたら、なんかいろいろ話しかけてくるんですけど、マジで何言ってるか意味がわかんなくて、要するにそれまでは家で一人で文法の勉強してたから、ガチガチの文法知識で頭がいっぱいになってて、いざ音を聞いてみたら、全然それまでの勉強してきた内容が全く通じないっていうか、だから、これはちゃんと音でフランス語っていうものを体感して、会話っていうかね、音の情報も含めて勉強しなきゃいけないんだ、ってなって、そんなことを繰り返すうちに、どんどんそのフランス語を勉強するっていうことにだんだんハマっていって、途中でね、何か資格持ってた方がいいかな、みたいな思う時期があって、仏検、フランス語検定ですね。あれ受験したりとか、私、3年前、2015年に仏検の2級を取得したんですね。しかも仏検2級の証明書を持ってくればよかったんだけど、そんな感じで、もともとのきっかけはフランス語の原書なんですけれども、そこから始まって文法をやり始めて、会話に力を入れたりとか、で途中で仏検受けるために、その仏検の勉強頑張り始めたりとか、紆余曲折を経て現在に至ってるわけですけれども、おかげでそのフランス語の勉強を通して、ネイティブのフランス人の方と知り合ったりですとか、勉強仲間が増えていろいろ情報交換したりですとか、
フランス語の勉強したことによって得られたものが非常に多かったので、勉強始めてよかったなっていう。まあ今も継続し続けてるんですけども、ただね、その自分がフランス語の勉強を始めた時に何が困ったかっていうと、孤独なんですよ。だって一番最初はインターネットでそのね、フランス語の情報を検索しまくって、自分で勝手にね、データベースみたいな文法書みたいなのを作り込んでいって、まあね、あの英会話サークルとかって結構いろんなとこで開催されてるじゃないですか。フランス語少ないんですよ。ないことはないんですけど。で、そういう中で、まあ自分が参加してたフランス語のサークルとか、なんか一緒に話す仲間、勉強する仲間ってすごく貴重で、彼らがいたおかげで、まあ今も仲いいんですけども、いろいろと情報交換したりですとか、まあモチベーションを維持できましたね。で、まあ今おかげさまで、こういったフランス文学の現象を、まあ辞書使いますけど、辞書さえ使えば、なんとかこう読んでいける、読み進めていけるって状態まで自分を持ってくることができたので、まあ一個目標クリアですかね。ただまあ勉強していく中でもっと話せるようになりたいなって、やっぱりその読むこと中心に勉強してるんで、相変わらず会話がすごく弱くて、まあ発音もね、全然片言英語ならぬ片言フランス語みたいな感じで、カタカナフランス語みたいな、まだそんなレベルなんですよ、7年もやってるのに。で、ようやくお話が戻ってくるんですけども、このブルーバーボーさん、ここってまあいろんな語学系のイベントを毎日開催されていて、いろんな国の言語を勉強したい方が集まって交流したりですとか、勉強会したりですとか、そういう場所なんですね。で、今回機会を与えていただいて、このオーナーのリサさん、ね、非常に気さくな方で、私がフランス語に関する会とかもし企画したらやってもいいですか、もう喜んでみたいな感じで、非常に気さくに解約していただいて、まあ、まだちょっと詳細固まりきっていない部分もあるんですけれども、まあ、まずは実験的に何か一個回を企画してみようということで、まあ、せっかくですから文学 YouTuber ムーンこのチャンネルを介して、何でしょうね、フランス文学ですとかそういったものを絡めたフランス語会話の会みたいのを始められたらなと考えてます。なのでフランス語興味あるけどちょっとハードル高そうで手出したことないですとか、あるいはそのよくいらっしゃるのが、あの大学の第二言語でフランス語を選択されてたみたいな方、でも現在はちょっと使う機会ないんだよねみたいな方が、例えば仕事帰りとかにこうフラッと立ち寄って一緒にフランス語のねお話をしたりですとか、私考えているのは、まあ文学作品を絡めた、例えば文学作品に出てくるフランス語をみんなで一緒に見ていこうみたいな回とか面白そうだなと思っていて、まあ、せっかくこの文学チャンネルでね告知といいますか、まあ、募集をかけるの でどうですかね、場所が六本木の近くの麻布台でしたっけ、麻布台という場所で、駅で言うと赤羽橋っていう大江戸線の駅が最寄りです。歩いてそこから7分くらいですかね、イメージとしては、まあ私ちょっと早足なんで5分くらいですかみたいな、そんなイメージの、はい、場所で、立地も非常に良くて、で、あの六本木の近くなんですけども、そんなに人混みでゴミゴミしてるって感じじゃなくて、割とスーッと歩いてこれるような大通りを1個入ったんですね。なので、あの場所は後で概要をね、欄のところに書いておきますので、まずだから、そうですね、まだ序盤は割と手探りというか、まだ会のどういう方向に持っていくかっていうのが、そこまで固めないで始めようかなと考えていて、まだいろいろとね、その臨機応変に会の内容なんかも調整していけるような段階ですので、もし皆さんなんか、例えば仕事がいいんじゃその会ちょっと寄ってみたいなという方いらっしゃいましたら、例えばこんな会を企画してもらえたらちょっと参加したい、してみたいですとか、希望なんかもね書いていただけると。テーマはフランス語に関する会で、この文学チャンネルで紹介しているので、そこに文学の要素もちょっと絡めて、まあ、読書会みたいなのも面白いかもしれないですね。そんな感じの会ができればなと考えています。今考えているのは、2019年の7月の9日火曜日夜19時半から、まあ、実験的に第1回始めてみようと思いますので、なので、まあ、今暫定的に、まあ、じゃあこのバルザックにしましょうか。バルザックのゴリおじいさん、ル・ペール・ゴリオってこの作品ですね。バルザックの一番有名な作品です。この中に出てくるフランス語をみんなで見ていくみたいな、そういう回にしましょうか。もし皆さんご都合合いましたら来てください。で、コメント欄なんかでこんな回やってくださいみたいな希望も受け付けてますので、ぜひ書いてください。で、このチャンネルも徐々にそういった、まあ、私せっかくフランス語勉強してるので、フランス語に関する知識とか自分が勉強した内容のシェアとかね、あるいは
まあ、せっかくあの普通研2級取得してるので普通研2級受験するときにこういうことやった方がいいよみたいな情報をした文法の難しい、私も文法ガリガリやってきた人間なんで会話苦手なくせにね、そういう文法の勉強のコツみたいな、私だって取得するまでに3年半かかってるんですよ。でこれがねすごくアホらしいというか、なんというかね変なところが出ちゃってるところなんですけど、勉強開始して半年も経たないぐらいの時にいきなり普通研2級から受験してるんですよ。なんかわかんないけど2級より下に3級とか4級とかいろいろ級があるんですけども、普通はだから5級とか4級とかね受験してって、普通研2級っていうのは公式発表ではフランス語を4年間勉強した人が受けるに相応しい資格ですよって言ってたんですけど、勉強開始して、ね、1年も経ってないのに2級取得したらかっこいいかなみたいな、そういうねちょっとなんかこうかっこつけた感じで受験して、まあ見事に落ちるんですけど、それで悔しくなってまた普通研2級の勉強して合計4回受験して2級だけを変な感じでしょ。4回目で合格なんで3回受験に落ちてるんですね、普通研2級の。延々4回受け続けて4回目に行く。だからそうね、勉強開始してから取得するまでに3年半かかってるんで、なぜかその普通研2級だけ異常に詳しいっていうね変な特性がありまして、なんでもしこれから普通研2級を受験しようと思っている方がいたら、なんかすごく力になれるというか、自分が苦労したポイントとかで、私も結構分析マニアみたいなとこあるんで、落ちるたびにその問題をすげえ分析しまくって過去問とかでまた落ちるじゃないですか。あれなんどこの悪かったんだろうってまた過去問分析してみたら延々繰り返してたんで、試験で出やすい問題とかどういう傾向があるとかかなり詳細に解説できる自信があるので、なんかそういうね普通研2級を受ける人に向けての有益な情報とか、まあ文法中心になっちゃいますけどね、結構僕の周りね普通研、まあフランス語勉強してるだからね耳がいい人が多いんですよね。なんかよくわかんないですけど、あのだから音はすごく強い、うん、だから発音すごい綺麗で聞き取りもすごく強くて、僕逆なんですよ、発音とか聞き取りが苦手でだけど文法結構得意みたいな、そんな感じのタイプです。であの普通研ってあのねやっぱ文法のとこがやっぱ難しくてみんな苦手なんですよ。でそこで点数の差がつくんで、まあ、そこら辺のレクチャーというか、ね、まあそんな偉そうな感じじゃないですけど、自分の苦労したポイント、もうここはすごい大変だったんだよみたいな部分を、自分が受験生だった時にああそういう説明してくれたら分かったのにみたいな、そういうやつを中心に説明していけたらなと考えています。まあそんな感じですかね。だからお伝えする内容としては、まあこのブルーバブバブさんで今後定期的にイベントをやっていきますので、皆さんよかったらぜひ一緒に参加してフランス語文学に関する勉強していきましょうっていう告知と、あとはこのチャンネルでそのフランス語に関する動画増えていくよみたいな、そういうお知らせになりました。じゃあそんな感じでね、2019年の7月9日火曜日夜の19時半から、私多分仕事帰りになると思ってスーツで来ますね。そこもいじらないでくださいっていう感じですね。はい、そんな感じでムーでした。これはもう始まってる。こんにちは、ムーです。本日はですねこちら六本木にあるブルーバーボース、もう多分もう一回やっていい、もう一回やっていい、赤羽橋とか、うん、六本木の方が分かりやすいでしょ。で、あのアクセス言うときに六本木から何駅の赤羽橋駅ですっていうところで言えばいいんじゃない。港区の方がいいか、説明だから。港区六本木、港区六本木にある、え、これ住所ってどこなんですか。麻布台だ。東京の六本木ではないんですか、ここって。六本木の近くっていう、あ、そうなら分かりやすい。まあまあ監督が分かってる。あ、そのなんか会話を途中で入れるのも面白そうだね。ああ、いきなりじゃあもう一回やるね。いや、あざこだけど。あ、それ面白い。